現在進められている火星移住計画。しかし今すぐ移住してしまうと我々の体には様々な問題が。果たしてたった今宇宙服も着ずに火星に降り立つと私たちの体はどうなってしまうのか。アルゴメトリのケンちゃんと最近引っ越しを考えてるやみやみこで引っ越し徒歩15分ってことですか？いや、8コーナー遠いんだよ遠いんだよというわけで今回は宇宙にまつわる話、もしも火星に移住したらどうなってしまうのかをご紹介していきたいと思います。地球に環境が似ていると言われている火星なんですが、実際に宇宙服も着ずに火星に行ったら一体どうなるのか気になりませんか？地球に似た性質を持つ惑星である火星、現在進められている火星移住計画の実態とは。火星移住計画。まず火星とは一体どんな星なのでしょうか。火星は地球と同じく岩石でできた惑星です。直径は地球の約半分、質量は10分の1ほどで、二酸化炭素を主成分とするごく薄い大気に覆われています。地表の岩石や砂は酸化鉄という赤サビを多く含んでいるため、全体的に赤っぽく見えるのが特徴です。また火星は地球とほぼ同じ24時間37分をかけて自転しながら687日かけて太陽の周りを公転します。そして火星の自転軸は公転面に垂直な方向に対して約25度ほど傾いているため、地球と同じように四季の変化が見られるんです。このように地球と非常に似た性質を持つ火星なんですが、なんと近い将来人類がその火星に移住するための計画が現在進められているんです。その計画の名はマーズ1プロジェクト。マーズ1プロジェクトはオランダの民間組織マーズ1による2025年までに火星に人類初の永住地を作ることを目的とした計画なんです。2013年の4月から8月にかけて移住希望者を募集し、2013年12月30日、約20万人の移住希望者の中から日本人10人を含む1058人の候補者を選んだと発表されました。その中から最終的に24人を選び、2025年には最初の4人が火星に住み始め、その後は2年ごとに4人ずつ増やしていくことを予定しています。このマーズ1プロジェクトは有人飛行に先立ち2018年5月に無人火星探査機を打ち上げ、水分の採取方法の研究を行うとしていました。しかしこのスケジュールについてはその後修正され、2025年時点のロードマップでは無人探査機は2026年、最初の植民者の到着は2031年となっています。しかしこの計画には一つのある大きな欠点があるんです。それは地球に戻ることができないということ。いや、怖えな。この計画通りに火星に有人飛行を行ったとしても、火星から地球に戻ることは現在の技術及び資金的には不可能なので、移住者は技術の進歩に伴い地球帰還の手段を得られない限り火星に永住することになってしまうんです。火星から帰ってこれないとかどんないじめだよこれ。私は寂しいけど火星でも頑張ってね。移住希望者じゃねえわこれ以外にもね、我々人類が火星に行くにはいくつもの困難があるんです。長期間の無重力状態。火星へ移住するにあたって避けては通れない問題があるんです。それは人間が最低でも片道半年以上かかるとされる火星に行くまでの長期間の無重力生活なんです。国際宇宙ステーションに長期間滞在した宇宙飛行士が地球に帰還した際にも見られるように、長期間無重力の宇宙で過ごした宇宙飛行士は筋力が衰え、自力では立つこともできず、スタッフに抱きかかえられて地上に降り立つんです。つまり火星に行く人類にもこれと同じようなことが起きてしまうんです。あるデータによると、人が約半年間無重力で過ごすと筋肉が 50% も萎縮する恐れがあるそうなんです。火星の重力が地球の3分の1しかないことを考慮しても 50% も筋力が衰えた状態で自力で火星の大地で活動することはかなり難しいと言えるのではないでしょうか。さらには視力の低下の恐れもあるんです。宇宙空間での視覚障害は脳脊髄液が原因で視力障害が起こるとされているんです。
これは本来人間が立ち上がったり横になったりして姿勢が変わった時の圧力の変化から脳を守るクッションの役割を果たす液体なんです。ところが宇宙空間は微重力空間のため、こうした姿勢の変化が生じない状況となり、脳脊髄液が眼球の収まる頭蓋骨の穴に溜まってしまうんです。その影響により眼球の後ろにかかる圧力が大きくなり、眼球の後ろ側が平たく押しつぶれたり、視神経が突出したりするといったことが起きるんです。この視覚障害は微重力という宇宙空間での生活環境そのものが原因とされているだけに、解決策を見出せないままの状態が続いているんです。また地球の重力の3分の1しかない火星で長期間生活した場合、人間の臓器、骨格形成、生殖機能に直接影響すると考える研究者もいるんです。これらの問題を解決するためには重力を発生させるしか方法はありません。そのため現在火星に移住するまでの宇宙船内や火星上で人工的に重力を発生させる装置の開発が必要だとされているんです。いやー、人工的に重力を発生させるとか一体どうすればいいんですかねこれ。ひらめいた。え、いや、巨大な掃除機で下からってやればいいのよ。火星に降り注ぐ脅威。火星には磁場が存在しません。磁場には太陽や宇宙からやってくる有害な宇宙船を防いでくれる大きな役割があるんです。その磁場がないため火星には容赦なく宇宙船が降り注いでいます。その宇宙船には2種類あります。一つは太陽エネルギー粒子線。これは太陽の表面が定期的に爆発を起こすことによって放出される物質、通称太陽フレアのことです。二つ目が銀河宇宙船。太陽系の外部やブラックホールの近くで起こる星の爆発により発せられる放射線で人の細胞を DNA レベルから破壊すると考えられているんです。このような環境での生活となるため毎日防護服が欠かせない生活になるでしょう。さらに我々人類が火星に移住し食料を確保しようとしても宇宙船によって汚染された土壌を使って作物を栽培することは難しいと言えるんです。また火星の近くには小惑星帯があり、さらに火星の大気は地球の約100分の1ほどの希薄なものなので、地球と違って大気摩擦で隕石が地表に到達するまでに燃え尽きるというようなことはなく、数多くの隕石が火星を直撃する可能性が高いんです。つまり火星移住者は頻繁に降ってくる隕石の恐怖にも怯えながら生活しないといけないんです。何してんす何してんのいや、なんかちょっと隕石使ってパンチ避けるトレーニングしてんの。カメラ兄弟いやね、これまでもね伝えた通りね、火星の移住にはねあんたもトレーニングしてんじゃん。解決のための対策もいろいろと練られているんです。火星の環境改造、テラフォーミング計画。火星の環境を人為的に改造する通称テラフォーミング計画。現在考えられている火星のテラフォーミング方法は、火星の極地方に眠る氷とドライアイスが溶ける温度まで温めることで水と二酸化炭素を生成し、乾いた大地を水で溢れさせ、同時に薄い大気を人間が住める熱い大気圧に改造し火星を温めるという手法です。しかし NASA の研究によると火星への移住は今のところ現実的ではないとしています。なぜなら NASA が行った研究によって火星で生成できる二酸化炭素の量は火星の大気を熱くし冷えた大地を温めるほどの十分な量は含まれていないということが分かったからです。火星の大地を温めるために必要な温室効果ガスは地球が 100% だとすると火星には 0.6% しかないというのです。またどうにか人工的に大気の層を作り出したとしても地球の3分の1である火星の重力では大気をとどめておくことができず宇宙空間に流れ出てしまう可能性もあるんです。大気の問題は有害な放射線やそれに伴う食料の確保の問題を解決できるかなり重要な問題なんです。今回挙げたいくつかの問題を解決することができれば我々人類が簡単に火星に移住できる世界になると言えるでしょう。でもケンちゃん任せて。私を火星に行かせてくれたらめっちゃ呼吸しまくって二酸化炭素どしもくるから。くっせえわ誰もが知っている宇宙の恐怖、ブラックホール。未だ謎多きこのブラックホールに私たち人間が吸い込まれた時、果たして我々の体はどうなってしまうのか。